もう残り時間が少なくなってまいりました。12時になったら片付けを始めようと思います。寒い、本当に寒いんですよ今日。ヘルメットをストーブにぶつけてしまいます。カラスちゃんが鳴いています。ちょっと移動しましょう。雨に濡れにくくするためにちょっと移動しましょう。この辺かな。
12時になりました。今流れている音楽っていうのは、対岸に夷隅川を挟んだ対岸に工場がありまして、そこの工場から流れてきている音楽です。多分昼休みの開始時間とかそういった意味の音楽だと思います。それでは12時になりましたので、タープの片付けを始めていきたいと思います。この椅子の折りたたみ方がまた難しいんですよね。どうやるんだったかな。こうか。硬いんですよ。そして買った時に梱包されていたビニール袋で覆っておきます。冷たい。手が寒い。手が冷たい。
こっちを先に外しましょう。タープがストーブに当たらないようにしたいです。沈む。踏み台が沈むんですよ、ここ。これでタープはストーブに当たりませんと。自分自身がストーブに当たらないように注意しながらロープを外して、普段ならもうちょっと、普段ならというか本当ならもうちょっとロープをきれいにまとめて梱包したいところですが、寒くて手がかじかんでちゃんと動きそうにないので、ちょっと雑な形でロープは袋の中に、梱包袋の中に投げ込んでいきたいと思います。次はこっちですかね。